どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ゆうこるです。昨日ですね、環境最強ぶっ壊れチート周回キャラクターサリネが強化されるというのをね、寝起きで動画にしたんですが、あまりにもゆうころが寝起きで無能すぎてあんまちゃんと話してなかったんで、まずサリネね、何が強化されるか話していこうと思います。はい、サリネの強化されるポイントは3つで、まずはステータス全パラね、全て上がります。 HP 攻撃回復全てのパラメーターが上がりますと。さらにスキルにロック解除が付与されます。はい、今のサレーネってロック解除できなかったんですけども、ロック解除に対応できて2ターン変質できるようになると、光らい目もできると。で、リーダースキルのダンジョン潜入時リーダーの時にランク経験値が 1.9 倍になるということでね、経験値倍率も跳ね上がります。これがサレーネの強化ですね。はい。もう見てわかる通りですね、今話した内容が全て実装されていて、まあ、これが多分ね、強化したぐらいにはもう実装されるんですよ。多分ね。多分なんだけど、もう多分すぐ実装されるんで、サレーネ強化入るわけなんですが、で、このサレーネ強化が、マジでこのパズドラの環境に革命的な現象を起こすんですね。まあ、それがどういうことかと言いますと、他の経験値リーダー、あれ弱くねというね、とんでもない現象を起こすんですよ。まあ、どういうことかと言いますとですね、まあ、もちろんサレーネってぶっ壊れなんですけども、まあ最近のキャラで言うと、例えば、カミラですよね。カミラとか、まああとは、シルビアとかですね。あとは、まあ、シゲシゲですかね。ここら辺、ラン経験値リーダーとなると。まあ一応ね、1.8 倍じゃない部類に、まあ上杉とか伊達とかそこら辺もよく使われるキャラでいますけども、まあここら辺は 1.7 倍なんであんま影響ないんでいいでしょう。でですね、まあちょっとこの話なんですけど、あ、まあさらにね、あと、1.9 倍になるサレーネさんなんですけど、これサレーネが 1.9 倍になっちゃうことで、まあ、基本的にですね、このシルビアですね、シルビアラン経験値 1.8 倍のシルビアと、あとはまあシゲシゲラン経験値 1.8 倍のシゲシゲですね。まあ、シゲシゲも今じゃ懐かしいキャラになりつつありますけどね。そう、シゲシゲとかっていうのはもう基本的には、サレーネのなんていうの、介護官的なランク経験値リーダーだけ見ればね、ランク経験値リーダーとしてだけ見れば、まあ、サレーネの介護官性能になりますと。まあ、それはそうよね。サレーネ 1.9 倍で他 1.8 倍だから。まあ、ただ、完全にサレーネに全てが変わるという場合は全然そんなことはなくて、例えばシゲシゲはスキルブースト3つ持ってくれてるんで、サレーネとかシルビアとね、使い分けができますしね、マルチの場合ね。で、あとは、シルビアに関しては、10ターンで2ターンチェーンダブル吸収無効を使えるので、そもそもスキルが強いのと、まあ、あと単純にサレーネに比べてスキルターンが17から10になってますので、まあ、そういう意味で、ダブル吸収無効要因で使えるどころか、スキルターン短いんでアシスト要因でも使えたりするので、まあ、そういう感じで使い分けがされてるんですね。とは言っても、例えば、ウラシュラとかですかね。ウラシュラとか、あとはゼロ次元とかですね。今、ランク上げで使われてる、そういう比較的もう簡単とされているダンジョン、周回編成が多数存在しているランク上げダンジョンにおいては、もうサレサレが圧倒的に強いキャラになるので、まあ、シルビアとかシゲシゲとかカミラとかをね使う編成よりも、まあ、サレの方がやっぱ有効的になるかなと思います。はい。で、あとまあカミラに関しても、まあ、正直カミラに関してはソロの場合ダンジョンボーナスが入るので、まあ、意外と悪くはないんですが、それでもですね、ランク経験値 1.7 倍なんで、カミラって結局ダンボ5個つけようが、やっぱりサレーネの方が経験値倍率は上なんですよね。そうだから、カミラに関してももうソロで周回する場合ダンボ強かったんだけども、結局サレーネの方が経験値倍率超えたので、そうわざわざサレーネをね、捨ててまでカミラを使うメリットはもうなくなりました。だから今までってガチ勢編成の場合ってサレーネよりカミラが使われてたんですね。まあ、それは経験値リーダーとしての倍率がカミラの方が上だったんで、カミラが優先的に使われてたんですが、ガチ勢編成の場合はね、編成難易度も落ちて、しかも経験値リーダーとしても強いサレーネの方が上になるっていうね、もうなんか本末転倒ですけども、そうっていうので、まあ、間違いなくサレーネの方が優勝になりますっていう感じですね。はい。だからめちゃめちゃサレーネ恩恵でかくて、今回の強化なんで、まあもうサレーネゲーになるわけなんですが、まあ今日はですね、昨日紹介した表ゼロ次元編成、あれめちゃくちゃ強いしおすすめな編成なんですけども、まあ、今日はですね、サレーネ型のゼロ次元周回編成紹介していこうと思います。はい。で、まあこれのメリットとしましては、当然ながらリーダーがサレーネになるので、なんていうの、もう完全に経験値リーダーとして優秀になるんですよね、サレーネリーダーの方が。だから、まあ、カミラも強かったりするんですけども、まあ、基本的にもサレーネが最強になりますので、今日は片サレのネロミエルの周回編成紹介していければなと思います。ということで早速ね、編成紹介やっていきましょう。さあ、ということで早速編成紹介やっていこうと思います。はい。編成難易度もかなり落ちていて、めちゃくちゃ強い編成になってると思います。はい。
リーダーサレーネからです。雲体制に闇軽減4突、そしてこちらメタトロン武器継承です。でからのネロミエールですね。全パラ上限闇軽減プラスにリー継承でリーダーチェンジしていきましょう。はい。で、からのこちら、アルテミスです、スキブお邪魔目覚め闇軽減プラスにこちら有利継承ですね。はい。で有利武器は覚醒6枠止めしてあげてください。でからのネロミエール全パラ上限闇軽減にリムル武器継承してあげてから、てかリムル武器じゃないね、リムドラ武器継承してあげて、でからの、ネロミエール全パラ上限闇軽減にこれだけ必ずスキルベ1にしてもらって、リムル武器継承です。はい。リムル武器継承のネロミエールだけは必ずスキルベを1にするようにお願いします。はい。で、からのフレンドですね、こちらネロミエール全パラ上限闇軽減に彦星武器継承という感じになっております。はい。もうこれだけの編成でめちゃくちゃ組みやすいの伝わるかなと思います。はい。こんな感じの編成ですね。代用はないですが、もう組めればめちゃくちゃ強い編成なんで、今日はこちらの編成を使ってゼロ次元実際に周回していこうと思います。やっていきましょう。さあ1階層からやっていこうと思います。いきましょう。まずは1階層です。とりあえずネロミエールリムル武器継承ネロミエールスキルレベル1ですね使ってあげて、リムドラ使います。はい。でからのリー使ってあげて、ヒコボシ使います。はい。でずらしていきましょう。ワンパンしていきます。もちろんこの編成1コンボ周回編成なんで常に1コンボで破壊です。さあ続きまして、2階層です。2階層は初手ネロミエール使ってあげて半分まで削っていきましょう。でこの編成ね、あのネロミエールの使う順番は決まってますので、はい、何も考えずネロミエールずらすのは NG です。ちゃんとね、レシートの通りの順番で使ってください。まあ、とは言っても、最初に左から順番に使っていくのを覚えておけば、別にな、んていうの、そんななんか難しい要素全くないんで、左からネロミエール使ってるだけですね、別にこれ。1,2,3,4 なんで。はい。で、続きまして、3階層です。3階層もネロミエール使いましょう。まあ、言うてね、これね、立ち回りすごい分かりやすく記載されてるだけで、実際はネロミエール使っていくだけなんで、全然立ち回りも楽ですね。覚えるのめっちゃ簡単やと思います。これ実際にね、ネロミエール、ただずらしてるだけですからね。はい。これでネロミエールずらして一発殴り。で、ここも半分まで削ってから、フレンドがネロミエール使ってワンパンしていきます。めちゃくちゃ簡単じゃない？で、これしかも、このエセ硬されだからね、経験値倍率みんな大好き、1.9 倍だからね。あ、まだ 1.8 倍なんですけど、もうね、次ネロミエール強化、あ、間違えた、サレーネ強化入ったタイミングからは 1.9 倍になりますから、ね、多分もうすぐ強化入るので、しかも、うん、5体発表されちゃいましたからね、強化ってことはもうすぐ強化入るんで、どうせで有利からのネロミエール使いましょう。まあ運営からしてもね、多分ね、ラン経験値 1.9 倍はね、ラン経験値 1.5 倍期間中に多分出したいと思うので、そう、今ね、裏修羅とか 1.5 倍期間中なんで、ゼロ次元とかもそうですけどね、まあ、多分その期間に運営からしてもね、どうせなら出してあげたいなと思ってるはずなので、そう、別に運営からしたらランク上げ倍率が 1.9 倍になってもね、損することは絶対ないので、運営からしたらね、だから運営からしてもランク上げ勢にとってね、今の期間にさ、強化してあげたいと思ってるはずだから、多分もうする強化来ると思うので、なおさら早打ちに編成組んで乗り換えておきたいですね。特に裏修羅とかもね、サレーネの方がやっぱ強くなるんでね、できればサレーネの方がいいですね。まあ、当然ながらゼロ次元に関しても経験値倍率的な点ではね、もうサレーネがめちゃ強くなるので、そう、まああれですけどね、まあめちゃくちゃ差があるわけじゃないんですけどね、特にゼロ次元って別に硬されなんで、 1.8 倍か 1.9 倍かって、まあ、ほぼ誤差なんですよ、正直ほぼ誤差なんで、よほど効率を求めてるわけじゃなければそんなには変わんないですけど、ただ、まあ、逆に言えばね、別にランク上げしてる人からしたら、その誤差のね、なんていうの、スーパーも拾いたいはずなんですよね。だってね、結局それが100周とかになってきたら結構な差になってくるわけなんで、なんか俺みたいに、例えばエンジョイでランク上げしてる人、もう全然いろんな編成使ってるだけでガチでランク上げしてないエンジョイランク上げ勢だったら、もうはっきり言って変わんないですよ、正直。ただ、まあ、ガチでやってる人たちからしたらめちゃくちゃでかい差になるんでね、サレーネを使ってるっていうのは。でこれでしっかりとワンパンしていきましょう。しかもサレーネ地味に暖房1個持ってくれてるんで、そこもね、まあ偉いんでね。で9階層もネロミエル使って1コンボ組んでいきましょう。でティフォンルーレットは返せないんで、ルーレット気をつけながらずらしていく必要があります。はい。まあ、ちなみに木の場合はルレから水か光取り出して1コンボ追加で組む必要ありますので、必ずお願いします。はい。
で10階層です。闇の場合はアルテミスからネロミエル使ってワンパンしていきます。はい、アテンの場合だけ立ち回り少し難しいんですが、まあ、とはいっても立ち回り固定化されてますのでそんなに難しい要素もないです。立ち回り固定化されてる時点で言われた通りやるだけなんで。はい、で11階層はメタトロン使いましょう。そうだからね、リーがね詰まれるんですよね、リーダーに。アテンのせいでメタトロン使います。はい、ネロ使ってあげてずらしていきましょう。でこれ以降ですね、アルテミスループです。で、ネロミエルもループです。はい、もうでネロミエルの指示も何もなくなるのでここからは自由に使っていけますので、何も考えずネロミエルループしていきましょう。はい、アテンのせいなんですよね、マジで。ネロミエルの順番とか決まってるのは全部アテンが悪くて、アテンさえいなければ楽なんですけど。さあこれでワンパンしていきます。続きまして13階層です。13階層はネロミエル使ってあげてワンパンしていきましょう。はい、ネロミエル使います。でこのままワンパンで倒していきましょう、突破していきます。はい、さあ続きまして、ここもネロミエル使って殴っていきます。アシスト無効を食らいますが、どっちみちずらしてワンパンなんで関係ありません。さあこれで倒していきましょう。しかもこの編成、あのウルヴァリンとかも必要ないんでね、ある意味編成難易度は少し落ちてはいるので、まあ、組みやすさは少しは増えてるかなと思います。はい、昨日の編成に比べると。そうだけど昨日の編成本当に楽なんで、もうこの編成も昨日の編成もどっちもめっちゃおすすめです本当に。まあ、ただ単純にサレーネが強化入っちゃうんで、まあ、サレーネ強化入るとまあまあその何ていうの、経験値効率的にはサレーネがもちろん良くなるので、サレーネ型の編成がおすすめになるって感じですね。もう今さ、ゼロ次元は完全にネロメールのおもちゃになってて、そう、もうどんなネロメール編成使ってても、まあ、賞味強いんですけど、まあ、ただ特にねこのね昨日紹介した編成とか今日の編成っていうのはもう完全に破壊できて立ち回りもめちゃ楽なんで、めちゃめちゃおすすめですね。でアルテミスループ再開、ネロミエル使ってあげて、豆多すぎだろ、大先輩豆先生やろうやん、大先輩豆先生盤面なんだけどこれ。はい、で4番で倒し切っていきます。そう、このねボスにはね枝豆降ってくるんがね優しさなところではあるんですけど、あのネロミエル周回編成からしたらめちゃくちゃうざいだけっていうね。はい、これで4パンしていきます。さあということでラストボス階層です。ボス階層は4パンか5パンで倒していきます。はい、敵の属性変化によって5パンまでは伸びますが、もう確定で4パンか5パンで倒しきれますので、ただネロ使い続けれれば大丈夫です。はい、俺たちが何か考えることは何もなくて、ネロミエルをずらし続けるだけなんですけど、まず1個だけ注意点があって、あのゼロ次元ってボスの半分時超高速ルーレット作ってくるんですね。あれが意外と事故るんですよ。これは大丈夫です。この道中のルーレットは1秒なんで全然これ気にしなくてネロずらせるんですけど、そのボスの半分時ルーレットが 0.5 秒周期のルーレットなんですよね。だから意外と事故りがちなんですよ。なんで不安な人はこれ3秒待ってあげてからずらすのもありですね。これ事故ること結構多いんで、はい、これでずらしていきます。これもし不安な人は3秒待ってあげて、水にルーレットが戻ってからもう1回ずらしても大丈夫です。はい、なんでもしね、あのルーレット不安な人はそうしてくださいでこれでラストネロミエル使ってずらすだけという感じの編成でした。いかがでしょうか。もう本当にネロずらし続けるだけで、あの超簡単に周回できますので、めちゃめちゃおすすめな編成になっております。はい、これで倒していきましょうという感じの編成でした。これがもうゼロ次元の硬さでネロミエルですね。めちゃくちゃ楽じゃない。で経験値もこんな感じ、動画視聴してあげると、はい、こんな感じで 5.1 億現時点でもらえて、なおかつですね、もしサレーネに強化が入った後だと、だいたい 5.37 億ぐらい、約5億4000万ぐらい経験値がもらえるようになりますので、さらに 1.9 倍強化入ると1周につき、まあ、大体3000万ぐらいこれにプラスでもらえるようになるから、めちゃくちゃ報酬美味しくなるんですよね。
で、当然ながらタイムに関しても8分台で周回できてめっちゃおすすめな編成なので、まあね、ぜひ0次元周回しようと思ってる人は肩され組んでね、頑張ってみてください。じゃあチャンネル登録お願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。